夜が明けても気づきもせずに仮想の空間、何をしたいの、画面の中で闇を見つめてる。もうダメだって手を挙げてから逆転もあるさ。諦めないで残る力で扉を開けよう。今にもあの痛みになんだっていいよ、僕の未来に理由はいらない。鼓動が鳴って命あるから進んでゆくんだ。誰にも避けられない音色はあるものさ。もがいて苦しくてもそこに光をきっと見つける。レディゴーダウン、夢を照らせこの瞳で行くべき道を二度と見失わないように。レディゴーダウン、走り出そう。大事な君のために鏡に向けた鳥が情熱を打ち込んで限界を超えてゆけ。朝焼けを感じながら絶望を這い上がれば魂は瞬間を遂げる。もっと先へ自分を信じてレディゴーナウ、夢に踊れ。体が